ちは。ワンテイク SMR のヒデです。今日は腹筋をしている時の心音を取っていきたいと思います。腹筋している時の心音は初めてなので、ぜひ聞いて楽しんでいただけると嬉しいです。それではよろしくお願いいたします。まずは平常時の心音をお聞きください。それではどうぞ。それでは腹筋を始めていきます。
さんいかがだったでしょうか。最後の方はだいぶきつかったですが、いい心音が取れたんじゃないでしょうか。それでは皆さんまたよろしくお願いいたします。それではさよなら、バイバイ。チャンネル登録もお願いします。ありがとうございます。